ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、出雲大社、古代神殿の謎について解説していこう。大出雲大社なら私でも知っているわよ。そりゃあ、そうだろうな。有名な観光地だし日本で知らない人はほとんどいないのかと思うぐらい有名なんだぜ。ここって多くの謎を秘めていそうよね。一体、どんな謎をはらんでいるのかとても興味深いわ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。出雲大社の謎を解説する前に、まずは簡単に出雲大社とはどんな場所なのか解説していこう。よろしく。出雲大社は、島根県出雲市大社町木月東にある神社だ。祭神は大国主の大神式内社出雲国一宮で旧社格は寛平大社だ。ここは、二拝四拍手一拝の作法で拝礼するんだぜ。普通は二礼二拍手よね。四回も拍手するなんてかなり珍しいわね。そうだよな。この出雲大社は、明治維新に伴う近代社格制度化において唯一、大社を名乗る神社であり、出雲大社はいわゆる国譲りの事情の下で創建されたんだ。867年には熊野大社とは別に出雲国一宮と称せられるようになり、中世には12号七浦を領したんだけど、豊臣秀吉により減じられ5号二浦となった。1871年に寛平大社に列格の後、大正時代に直祭社となったんだぜ。すごく歴史のある神社なのね。そんな出雲大社の創建については、日本神話などにその伝承が語られている。大国主の神は国譲りに応じる条件として、我が住処を、住み間の住処のように太く深い柱で、引きが空高くまで届く立派な宮を作っていただければ、そこに隠れておりましょう。このように述べ、これに従って出雲の、多義士雨の御荒かに、雨の御中主の神社を作った。高見結びは国譲りに応じた大穴虫の御事に、南寺の住処となる、雨の日住の宮を、千尋もある縄を使い、柱を高く太く、板を厚く広くして作り、天保悲鳴に祀らせよう。このように述べた。また、出雲大社の伝承の内容や大社の呼び名は様々であり、共通して言えることは、天皇の命によって国津神である大国主の神の宮が、建てられたということであり、その創建が単なる在地の信仰によるものではなく、古代における国家的な事業として行われたものであることが伺える。また、出雲大社の社殿においては、水仁天皇の時が第1回、斉明天皇の時代が第2回の造営とされている。そうなのね。1871年に近代社格制度において寛平大社に指定された。出雲大社の解説に関してはこんなところだな。ここからは、出雲大社の謎について解説しよう。その前に特に出雲大社が有名になった理由についても解説していこう。ようやく、出雲大社の謎について解説してくれるのね。とても楽しみだから早速紹介してちょうだい。古事記などで伝えられる日本の神話それらの背景を考古学から迫ると、本当の古代が見えてくる。古事記は名著よね。出雲大社本殿は屋根の大きな地基が印象的なんだけど、手前の社には田切姫の御事が祀られている。この出雲大社は、縁結びで知られる出雲大社なんだけど、その社殿は定期的に遷宮が行われ、遥か昔は想像を絶する巨大神殿だったのかもしれない。それを示唆するのが、平成12年から13年にかけて、出雲大社の境内から発見された巨大な柱だ。3本1組となった杉の大木が3箇所で発見されたんだ。それぞれの木は直径が 1.4 メートルほどで、3本くくると直径約3メートルにも及ぶんだぜ。かなりでかい木じゃない。しかも、3本もの大木が3箇所で見つかるなんて異常よ。これは誰かが木を埋めたのかもしれないわ。そうだよな。この巨木は3本を束ねて1柱とし、かつての出雲大社の塔を支えていた可能性が高い。というのも、大社には古代の巨大な本殿の設計図とされる、金輪の御造営指図が伝わるんだけど、そこに描かれた柱と類似。出雲大社の本殿は高さ約48メートルという社殿があり、その一部とも考えられる。発見された柱は、新の御柱や、渦柱で、鎌倉時代のものと推定され、この時代までの出雲大社が巨大だったことの、証明となっているんだぜ。めちゃくちゃすごいじゃない。出雲大社の境内には、渦柱の出土地点を示す印がある。実は歴史書、古事記にも、出雲大社の成り立ちとして巨大神殿の逸話が出てくるんだ。出雲大社に祀られる大国主の神は国土の開拓で活躍した。国づくりの神として登場する。しかしある時、天照大神の命を受けた武三一から、国を譲ってほしいと交渉されると大国主の神は了承する代わりに一つの条件を出した。それは、天皇と同じ立派な宮殿を作ってほしいということで、それができればそこに静かに静まると具体的には、宮殿の柱を太く立て、立派な地基を差し上げてほしいと言ったそうだ。それこそが出雲大社なんだぜ。
王宮殿の柱を太く立て、立派な機器を差し上げてほしいということは、完全に出雲大社のことじゃない。霊夢の言う通りなんだぜ。こうなると、この記述からも巨大な柱とのつながりが見えてくる。時代を経て、出雲大社は今の大きさとなったんだけど、かつては遥かに巨大だったのだろうということだ。書物と発掘された遺物が一致したのね。とはいえ、なぜここまで大きな神殿が出雲にできたのかということだ。言われてみれば、確かにそうよね。東京とか大阪にできるのならわかるんだけど正直、日本海側の島根県に、これだけ大きな神社ができるなんてあまり想像がつかないわ。先ほども簡単に出雲大社について解説したけど、もう一度、大社の成り立ちを見ていこう。古事記は8世紀初めに編纂されていて、出雲大社の成り立ちは、さらに前の時代が関係しているという人がいるんだけど、國學院大学神道文化学部教授の笹尾守氏は古代の祭祀を研究する。祭祀考古学の研究者である笹尾教授は出雲大社境内の発掘調査から、古事記誕生前の様子をこう推察する。教授は、発掘調査では、境内から4世紀後半の土器や勾玉といった、祭祀の遺物が見つかりました。土器はまとまった数が出てきたので、普通の生活ではなくお祭りに使われたものと考えられます。すでに4世紀後半には、神への何かしらの祭祀が行われていた証拠です。このように語っている。つまり、4世紀後半には出雲大社は重要な神社となっていたのね。まあ、そういうことだな。さらに笹尾教授は、境内で発掘された土器から、当時の出雲がいかに重要な地域だったかがわかると語っており、4世紀後半は大和王権、和国が成立していた時期ですが、出雲大社で出土した土器は、現地の土を使いながら大和の形をしたものが含まれます。大和の土器の作り方を知っている人間が出雲に出向いたのかもしれません。それほど大和は出雲を大切にしていたのでしょう。このように語っている。大和と出雲大社には何かしらの関係があるということね。そういうことだな。このことは、4世紀後半にはすでに出雲で祭祀が行われ、しかも大和王権も重要視するほどの力があったと言えることになる。出雲大社だけでなく、その付近からは銅鐸や銅剣、銅貨といった遺物も発掘されています。4世紀よりさらに前、弥生時代に作られたと推測できるものも多く、もしかするとその頃からもう出雲は勢力を持っていたのかもしれません。だからこそ、その現れとして巨大神殿が生まれたと考えられます。このように教授は語っている。4世紀以前から出雲大社は力を持っていたってすごい話よね。一体、どうしてこんなにも大昔から出雲大社は力を持つことができたんだろうな。本当に不思議だわ。また、この神社からは弥生時代のものと推定される出土品も発見されており、貴重な銅が使われていたことから当時の勢力がわかるんだ。このような発掘から新たな疑問も湧いてくる。どんな疑問かしら？なぜ出雲が大きな勢力を持ち、重要な地域になったのかということだ。笹尾教授は、出雲が海上交通の拠点となったからではないかと語っている。確かに出雲は海沿いの場所にあるわよね。この謎を解く鍵こそが、島根県内を流れ宍道湖に注ぐ斐伊川だ。教授は、現在の斐伊川は、途中から内陸へと進路を曲げて宍道湖に流れていますが、古代ではちょうど反対方向となる出雲大社の方へ曲がり、大社の近くを通って日本海へ流れていました。そのため、日本海を行き来した船は、海からそのまま斐伊川を利用して、内陸に停泊できます。当時としては、非常に良い港だったはず。結果、出雲は重要な港湾として海上交通の拠点になった可能性が挙げられます。このように語っている。出雲が重要な港だったなんて知らなかったわ。宗像大社の宗像見女神は、海上交通の神だったんだけど、これも出雲大社と関連している。三女神の一柱、田切姫の御事が出雲大社の新婚神子神社に祀られていて、宗像と同様、出雲が海上交通の拠点だったからこそ、このつながりがあるのかもしれない。教授は、海上交通の拠点は、朝鮮半島などから先進的な文化が入ります。人の交流も盛んに行われたのでしょう。それが出雲を特別な場所にし、巨大な出雲大社を設営するほどの、信仰が生まれたのではないでしょうか。このように語っている。朝鮮半島の文化や情報を入手するとなると日本海側の方が良かったかもしれないわね。それを考えると、出雲大社が権力を得ていた理由がなんとなくわかる気がするわ。そうなんだよな。出雲大社がどうしてここまで有名になったのか解説したところで、続いては、どうして出雲大社が縁結びの神様を、祀っているのかということについて解説していこう。出雲大社って縁結びの神様を祀っているの？そうなんだぜ。出雲大社は、縁結びの神様として、また、稲葉の白うさぎ神話で有名な、大国主の狼をお祭りしているんだ。この神様は縁結びの神様だったのね。
大国主の狼は、幾多の困難を超えて国土を開拓された国づくりの神様であり、さらにその国土をアマテラス大神に譲った国譲り神話でも知られている。出雲大社は、国譲りの代償として造営されたのが起源とされ、境内には、大国主の狼とすせり姫神が出雲大社に押し詰まりになられた由緒を紹介する。縁結びの日があるんだ。二柱の神は様々な試練を克服して愛を育み、夫婦のちぎりの杯を交わして永遠のご縁を結ばれたんだぜ。縁結びの神様と呼ばれるゆえんはここにあり、縁結びは男女の淵だけでなく、人々を取り巻くあらゆるつながりのご縁を結ぶものとされ、全国から多くの人々が良縁を求めて出雲大社を訪れているんだぜ。そうだったのね。出雲大社はとても縁起の良い神社でもあったのね。出雲大社は、日本の神社の中で縁結びの総本山と言っても過言ではないんだ。そもそも出雲大社が縁結びの神社となった経緯なんだけど、大きくは二つあるとされている。一つは神話によるもので、もう一つは御祭神、大国主の御子と狼の性格によるものだ。性格？これに関しては、国譲り神話のあらすじから説明する必要がある。大国主の御子と狼のところやアマテラス大神を中心とする高間の原の天津神たちが、地上世界の統治権の献上、すなわち国譲りを求めてきたんだけど、使者として送り込まれた雨の若彦が彩色権美の誉れ高い、下消費倍の御子と結ばれて8年経っても戻らないほど、何度も使者を送っていたものの国譲りが進まない。そこで高間の原は名高い武神である竹見和地の神を派遣。稲田宿の浜に降り立った竹見和地の神の要求に対し狼は即答を避け、息子の琴城主の神と竹見中田の神の意向を聞くように求め、使者に立った稲瀬萩の御事に連れられてきた。琴城主の神は、恐れ多いことです。この国は御子に差し上げましょうと、標準の意を示して死んでしまったんだけど、竹見中田の神は巨大な岩を軽々と持ち上げながら力による決着を求めた。しかし、竹見和地の神の圧倒的な武によって諏訪の地まで、追いやられて降参し、この力でないことを機会沈まったんだ。そんなことがあったのね。諏訪大社の御祭神が竹見中田の神なのはこの神話によるもので、これが国つかみ大国主の御子と狼が天津神に国を渡した内容の神話、国譲りなんだ。この国譲りをした後、天神国の神々が人間世界の政治を行うという取り決めが行われ、それまで人間世界を司っていた大国主の御子と狼はどうなったかというと、逆に天神国の政治を任されたんだ。では幽霊たる神事とは何をするのかということだ。実はこれが紛れもなく万物の結びの取り決めをすることで、旧暦の10月になると全国の神様が出雲地方に集まり隠れたる神事に関する会議を行う。神様が出雲に集まって会議を開くってなんだか面白そうだわ。想像すると面白いよな。この中には男女のご縁のことも含まれるため出雲大社は縁結びの神様と言われているんだ。なるほどね。確かに、神様が出雲の地に集まってくるってことはそれだけで会う縁も増えそうだわ。もう一つの理由、大国主の御子と狼の性格については危機に記されているんだけど、彼はかなりモテて先の神様も何人もいたということで恋愛運が高いという解釈で、縁結びの神様であるという認識となったとされている。ということは、彼はとてもイケメンだということね。イケメンだったからモテたのか女心がわかるからモテたのかは何とも言えないんだけど、モテたことには変わりないだろうな。とにかく、この二つが相まって出雲大社は縁結びの神社ということになったんだ。よくわかったわ。続いては、出雲大社の本殿が大きい理由について解説していこう。出雲大社の本殿は大きいの？平安時代の数を数える口ずさみ歌に、雲太しかず人、行像という、大きなものを順番に並べたものがある。この中の雲太しというのが出雲大社で、かず人は東大寺の大仏殿。行像は平安京の大極殿なんだ。その二つを忍ぶ大きさを持った出雲大社で、現在も本殿は24メートルもあるんだけど鎌倉時代までは48メートル、古代は96メートルもあったとされているんだ。確かにこうやって比較すると相当でかいわね。なぜそんなに大きな社殿が作られたのかということなんだけど、これは神話の中にヒントがあるのではないかと考えられる。国譲りをする際、大国主の御子と狼がその代わりに出した条件にこれがあったのだと考えられ、というのも隔離を司るのでできるだけ天に近づけるためではないかと、考えられないのかということだ。そうなのね。おそらく大国主の御子と狼は自分が治めている国を譲り渡すということに対しては、そのくらいのお返しは当然だと考え、
国譲りを命じた天神国の神々もそのくらいであればと条件を飲んだのだと思われる。別の見方としては伊沢元彦さんの逆説の日本史一古代黎明編の中で書かれている、天神国側が大国主の巫女と狼のたたりを恐れて大きな社殿で祀ったという説も、当時の歴史と絡めていて興味深いと評判だ。いつかこの本を読んでみようかしら。この本には出雲大社の他の謎にも触れているから読んでみるといいかもしれないぜ。わかったわ。通常神社の御祭神は神社の社殿と同様に北を背にし、南の方角を向いている。しかし出雲大社では鎮座されている御祭神は東を背にして西を向いているとされている。このような神社は出雲大社以外では見られないんだぜ。え？それはどうしてなのかしら？一般的な見解によると、西の方を見ているのは海、また北九州との関係があるのではないかという説や、出雲大社の本殿は古代の住居を表したもので、正方形の部屋に仕切りを設けてこの字型にし、入り口より一番奥の部屋を神座としたからという説。大国主の巫女は右耳が不自由で、左耳からしか音を得ることができないため西を向いているというものだ。彼は耳が不自由だったのね。本殿の形状通りに座ると最上座は西向きになると思われ、合理的といえば合理的な理由となるような気がするんだけど、西という方角に注目して見てみると、出雲大社の西側にあってすぐに見えてくるところといえば、稲田宿の浜だ。この浜が重要な鍵を握っているのね。この入り口は、神在祭の時に、全国の800万の神様が出雲に入ってくるとされているんだ。めちゃくちゃ重要な入り口じゃない。隔離を司り神在祭ではいわばホストに当たる大国主の巫女と狼が、そちらを向いて出迎えることは何の不思議でもないんだ。また稲田宿の浜よりずっと先には福岡県の浦伊勢とも呼ばれる宗像大社あり、そちらを見ているとも考えられるんだけど根拠に欠けてしまう。ということで西向きにご鎮座されているという謎に関しては、全国の神様を迎えるために稲田宿の浜を向いているということになる。神様を迎えるために稲田宿の浜を向いているってすごく縁起が良い感じがするわね。さすがは縁結びの神社だわ。続いては、八雲の図の謎について解説していこう。八雲の図？一体何なのそれは？出雲大社本殿の天井には、八雲の図という、随雲と呼ばれる、めでたい時に現れる雲が描かれている。天井に描かれているなんておしゃれじゃない。紫色や五色のものとされているんだけど、出雲大社の天井の随雲は綺麗な五色で描かれている。同様に八雲の図が描かれているのが鴨巣神社だ。松江駅から車で30分ほどのところにある日本最古の大社造りの神社で、主祭神は日本版アダムとイブのイブにあたるイザナミで、合祀されているのがアダムイザナギだ。そもそもなぜこの八雲の図が描かれているのかというと、一説によると、そもそも出雲大社は伊勢神宮とタイにあるものと考えられているんだ。伊勢神宮？伊勢神宮は三重県だし、出雲大社がある島根県とは随分離れているような気がするんだけど、どうなのかしら？お、いい質問なんだぜ。現世と隔離よ、メイトアン、イント用のように、伊勢神宮の主祭神はアマテラス大御神なんだ。これに対して出雲大社は大国主の巫女と狼。アマテラス大御神は太陽の神とされている。ではその太陽の光を遮るものは何かということだ。そこで、太陽の光を遮り暗の象徴と考えると大国主の巫女と狼は雲ということになり、太陽の体に月という考え方もあるが、月読みの巫女がいるとされ、その理由から出雲大社には雲が描かれているのではないかということだ。これはすごい話ね。伊勢神宮と出雲大社に祀られている神がお互いつながりがあるとすれば、とんでもない話よ。それで、一番の謎はその絵に描かれている雲の数だ。出雲大社の八雲の図の数は7個で鴨巣神社の八雲の図の数は9個だ。足すと確か26個になっているんだけど、なぜ数はバラバラなのかということだ。それは、それぞれ作者が違うだろうし、そもそもお互いに数を揃える必要なんて、ないと思うわ。むしろ、数が一致する方が不自然なんじゃないかしら？なるほどな。これに関しては、様々な説があるんだけど多くの寺院建築で伝えられている。無常の発想なのではないかという予測がある。つまり、常なるものはないという考えだ。完成はすなわち老化、崩壊、消滅へのスタートということで、完成させない。不完全であることで崩壊へは向かわせないという考えからこの形を取ったとすると、それはそれぞれの神社の雲の数が合っていないというところと、出雲大社の雲が一つだけ向きが逆というところからも考えられるんだぜ。また鴨巣神社の9個も、始まりである、1から始まりを断つ、つまりゴールであるということだ。祀られている神々の神位、お社そのものや信仰心を永代残していくため、そのテーマは、不完全にあったのではないかと考えると、しめ縄の向きが普通とは逆、神楽殿にある日本一大きいしめ縄、七五三縄とも表記する、しめ縄は人間世界と神域を分ける結界を表したり、
より城を囲ったりするものとされているんだ。もともと奉納するものであった相撲の力士が回しに締め縄をしているのも、神聖な存在ということだからな。ちょっと難しい話だけど、神レベルのすごい話ということはわかるわ。通常神社塔では神様に向かって右側が上位左側が下位とされているんだけど、由比始めが右に来るため、出雲大社では逆になっている。さっきも言った通り、これについては様々な説がある。人間の死の世界を司る神なので死の世界では逆であるという説もあるんだけど、出雲大社の公式ホームページによると、本殿内に祀られている客財神の上位、雨の中主の神中主神が左にご鎮座されている。江戸時代の祭事の記録にお供え物をする際の上位は左側、下位が右側とされている。とのことだ。出雲大社の公式にこのような掲載があるということは、これが事実なんじゃないかしら？そういう風に信じたいよな。通常神社での参拝は一般的に、二礼二拍手一礼とされているのに対して、出雲大社では、四拍手なんです。その理由として言われている説は、四は、死であり、死に通じる。幸せの、死だから四拍手。左を向いている大国主の御事によく聞こえるように、人や神の魂は、和魂、荒御霊、木魂、雪魂の四種類があり、この四つの魂にそれぞれ柏で覆っている。このような説もあるんだ。縁結びの神社だし、四は、死であり、死に通じるというのが、一番信憑性がありそうね。それは言えているよな。大国主の御子と狼が西を向いている説に、右耳が聞こえないためという説があり、聞こえるために通常よりも多く手を打つということがあるんだけど、右耳が聞こえないという根拠は調べても見つからないそうだ。あら、そうなのね。ということは、これは信憑性に欠けるかもしれないわ。そうなんだよな。ただ神社などこからの言い伝えなどでは今で言う、ダジャレや、連想ゲームのようなものが多く残されているということから、幸せの、死であってほしいと考えることはできるよな。私の推測は間違ってなかったということね。古代日本から、危機にも記されている日本最大の縁結びの神様が鎮座する出雲大社。正式な読みは、出雲の大社なんだけど、危機では、天照大神が大国主に国譲りを迫ったが、大国主の魅力と心の広さに派遣された者が次々と服従してしまうと、最後に武見一騎神を派遣して武力で譲り受けようとした。しかし、唯一武見中田の神が抵抗した者の力比べで敗れたため、最終的には出雲の地を譲り、大国主は隠居して出雲大社を作ってもらった。というのが神話の流れであり、この出雲大社を建立するという約束の謎や武見一騎の神と武見中田の神の武力衝突が、意味するところはあまりにもファンタジックに描かれており訳がわからないんだ。国譲りの話も本当のところは隠されたのではないかということだ。出雲大社の謎に関しては、疑い出したらキリがないほど謎が多い感じね。出雲大社の社湯書にて書かれていることを要約すると、大国主は国づくりをして、大いに力がある国を作ったが、民族を平たく治める天照大神に奉還し、天照大神側は、目に見える世界の政治は私の子孫が統治し、あなたは目に見えない結びの世界を統治せよと言い出雲大社を建設したとされる。その9は、はじめ、雨の日住の宮と記されていたと日本書紀にもあり、雨の日住の宮とは身が沈む聖地という意味があるそうだ。そうだったのね。また、武見一騎の神が国譲りを詰め寄った時、大国主はこの八重子と城主の神に相談してくれと話した。八重子と城主は、武見一騎の神に譲ることを承認し、天の逆手をして青芝垣に、こもったという謎の話があるんだけど、出雲右京の末裔である富家がこれを口伝で残し、その内容はとても悲しいストーリーだったそうだ。どんな内容なのかしら？日本を統率していた大国主はある時、トライしてきた社に幽閉され餓死させられてしまう。また、ナンバー2である琴城主も、騙されて呼び出されたところを襲われ幽閉されてしまったんだ。確かに、悲しい話ね。もともと出雲大社の前身である木月大社は大国主の王宮だったそうで、毎年王宮では、各地の豪族を集め祭りを行い、政治の話をした後各地の婚姻も結ばせていった。これが話し合いによる政治、和の国だったそうだけど、たくさんの人々が餓死する事件が発生してその後、琴城主の息子であった。武見中田の神は、母の出身国である越の国に引き下がったといい、諏訪の地で第二の出雲王朝を開拓したそうだ。琴城主の他の妃であった者たちが、娘たちを連れ奈良の三輪山霊へ逃れ、雨見魔族と婚姻関係を結び初代神武天皇に嫁いだといい、これが天皇の父系へと繋がるとの話だ。つまり、天皇家には出雲王朝の血が色濃く流れている統合だということだ。すごいすごい。出雲大社、古代神殿の謎についてはこんなところだ。霊夢、何か感想はあるか？マリサの説明を聞いて、出雲大社へ行きたくなったわ。
謎が多いし、縁結びの神社でもあるしかなり興味がそそられたわ。そうかそうか。出雲大社の謎はこれ以外にもたくさんある。そうなのね。これ以外の謎も気になるわ。ということで今回はこのあたりで、ご視聴ありがとうございました。